おはようございます。12月10日になりました。まあ大体この辺でケリをつけないといけないかなってところですよね。昨日お話したのは、まあレンジのフェーズがちょっと変わったんじゃないかなってことなんですよ。もしレンジのフェーズが変わればまだ勝負はできるんですけども、どうやらですね、レンジのフェーズ変わらずに引き戻されちゃったみたいですね。で、ここからもしかしたらセルの方に向かっていくのかもしれません。まあ一瞬ね、バイの方に行ったんですけども、ここからセルの方に行くんじゃないかなと思います。ただですね、やっぱり気になるのは、原油高を中心とするファンダメンタルなんですが、円安が加速するような気もするんですよね。まあ、以前お話した、介入でもない限り、これはどんどん円が売られ続けていくんじゃないか、要するに上の方に行くんじゃないかなってことですよね。まあ、ただ、そういう大きなファンダメンタルもあり、ただ、ドルがね、高くなりすぎたっていうバランスもあるんで、ちょっとこの辺でね、利益を出しすぎてきたところもあるんで、冷静になる意味で、ちょっとだけ相場を離れるのはとってもいいタイミングだと思うんですね。で、レンジのフェーズが変わると思ったのが変わらなかったってことも込みで、じっくりと様子を見て、今年は終わっていこうかと思います。というところでね、大体的なエントリーはもう昨日で終わりということにしまして、ここからは、まあ、慎重に来年を見据えてですね、2週間、3週間、相場の方を見ていこうかと思います。もともと12月は半ばを過ぎると、そんなにね、利益が取れるような、相場になってこないんですよね。ほんと小刻みっていうかね、予測がつかないというかね、私も苦手とするのが12月の3週目、4週目なんですよ。まあ、FX 市場の方は、だいぶ資金が抜けていきますんで、そういう意味でも、やる時期ではないのかもしれないですね。はい、じゃあ今日最後にさせていただいて、来週からも相場解説はするんですけども、ちょっとおとなしめにね、2022年を見据えた相場解説にどんどんシフトしていこうかと思います。それでは今日のところデイリーからどうぞ。はい、デイリーですよね。私が昨日申し上げたのは、このフェーズからですね、このフェーズに移るかなと思ったんですけど、移らずに、はい、戻ってきているかなってとこですね。ここで上下のヒゲが長く出てるということは、実態よりも長く出てるということは、かなりの迷いがあって、どちらかというと横ばいに入りつつあるってことなのかなと思います。じゃあ4時間の方行ってみますよ。はい、これが4時間なんですが、昨日まで、一昨日までですね、このフェーズで勝負しましたけども、昨日はこの113円の535、レジサポラインを超えて大きく上にブレイクしたところだったです。ブレイクしたんで、今後の値動きはこちらの新しいボックスで110円の352を上底としてですね、仮定をレジサポ転換で113円の535としたところで推移するのかと思ったんですけども、どうも昨日はね、あんまり上昇の勢いが良くなくって、結局はここに帰ってきちゃったのかなっていう気さえする。そんな値動きでした。まあですんでね、昨日新しいレンジに変わると思ったところが変わらなかったんで、これはもう今年の相場予測は終わりということにさせていただこうかと思いますよね。ただ解説はしていきますからね。で、これが1時間足です。このね、113円の535のレジサポラインになんか絡みついてきたって感じですよね。つまりは横ばいのポイントが、まあ大胆に言えばですね、こういう風に変わってきたと。いうことなんじゃないかなと思います。こうなるとこのピップスではなかなか勝負できません。70ピップスちょっとね、いかないんでね、これどう見ても50から60ピップスぐらいしかこのレンジは幅がありませんので、レンジ内での取引には向かないですね。ですんでブレイクを狙っていくことになると思います。で、そのブレイクの方法が、もちろん円安につながっていくのか、でドルが買われすぎたんでそろそろ調整が入って大きく下に移っていくのかが分かりにくいってことですよね。はい、ということでね、今日はエントリーのおすすめはありません。もう昨日で一応今年の取引は大筋では終わりということにさせていただきます。あとはね、付け足しの相場解説がこれから12月の末まで行くんですけども、主には来年どうすればいいかってことを語りながらお話していくことになりそうです。じゃあ今年もね、一旦ここで相場解説、今年の分、利益目標の相場解説は終わりになっていきます。ただ明日からも相場がありますんで、明日からの相場は繰り返しますけども、来年しっかりとね、攻略をしていくための
そんな青写真にしていこうかと思いますので、またお付き合いくださいませ。それでは本日は以上です。ありがとうございます。